ゲーム実況チャンネルへようこそ。開始までちょっと待ってね。ナウローディング。はい、マルティン、マルティン、はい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 、よし、ふい、ふい、しまってる。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch、 アーカイブや動画は YouTube、 モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、 Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。うん、 OK、 では始めたいと思います。こうモフさんとおじやんです。本日もよろしくお願いします。天外魔境2、まんじまる、PC エンジン、ミニ PC エンジン、スーパー CD ロンロン版やっていきますと。よろしくお願いします。前回は、ですね、デュークペペですね。デュークペペの、鋼鉄城ですね。まあ、行ったら、逃げられまして、姫路に行くって話ですね。姫路に行ったら、姫路の殿様が、5万人の兵を、連れて、攻めると。って話になったんですけど、まあ一発でやられまして、鋼鉄城の大砲一発でやられました。で、結局、殿様からかな、精霊器をもらって、風かな、風のやつをもらって、で、空を飛べるようになりましたと。早取りは空を飛べるようになったので、まあそこから、鋼鉄城に向かいましたと。で、まあ、デュークペペそこで参戦なんとかして、まあ、倒したって感じですね。いや、結構強かったっすね。まあ、強いっていうか、もう全然攻撃が当たらないっていう、あれですね、現象でしたね。というわけで、それで、あれですね、何は変は終わりですね。で、鋼鉄城手に入れたんで、まあ、どこにでも行けるようになりましたと。で、今、キビと、アキと、長門編をやっているって最中ですね。で、まあ、ここには、まず、キビに関しては、なんだっけな。まあまあ、鬼の城が、まあ、一個あって、で、まあ、ここですね、長門にも鬼の城が一個あると。ここは、ですね、綾鬼城ですね。で、もう一つの、秋ですね。秋国には、秋国には、白銀城があるって感じですね。白銀城で百貫丸、百貫丸か。うん、が、っていうのがいるって、デブがいると。で、ここっすね。これより見つけたんで寄っていきましょう。キビの国の西の山の中って、ヒバ村ってのがあるって聞いてる。なんでもそこの連中が1000年前、聖剣の一本色はぐで静かを答えたらしいんだ。火の一族とどういう関係なのかわかんないけど、多分敵じゃねえだろうな。まあ、この戦が終わって暇ができたら行ってみるもいいんじゃねえか。さあ、早いところ気をって、蹴りをつけようぜ。あんまし役に立たないけど、俺の、ベニ流の巻物を渡しとこうか。これ攻撃ですかね。
わかんですね。なんで虹なんでしょう。その他かよ。いやー、これなんでそんなパルプンテとかそっち系ですかね。まあいいや。で、この状態で、どっち行こうかなって今思ってますね。まあ、キビから先行こうかなっていう感じですね。洞窟があったんで、洞窟よそっと寄っていこうかなと。で、一番近かったのが、まあ、乗ればいいのか。乗ればいいっす。乗ればいい。あったかな。これは前回見落としてました。さあ、こっから行けるっていう流れですね。その城の方まで。あと、ヒバ村っすか。ヒバ村とかも多分行けんじゃねえかなっていう感じですかね。栗山洞窟さん。これはあれですね。住民話してましたね。しかも敵はやっぱこの辺は、こっちの方が弱いっすね。やっぱり。いいっすね。長と思って敵が強くてね。なかなかしんどいっすよね。で、ずっと高低調でレベル上げてて、今64まで上がっちゃってます。いや、もう、かなりレベル上げ早いっすね。早い。あ、レトロフリークのあの、クイックモードをやってるかのような速さっすね。とにかく速かったわ。いや、これぐらい上げて、まあ、なんとかね、あれっすやりやすくなってるって感じですかね。300上がってますもん。ああ、いいっすね、いいっすね。命中問題も解決してますね。なかなかいいんじゃないですか。あれ、ちょっと待ってください。なんか、あれっすね、そっか。オートモードにしたんで、ちょっとオートモードにしたんで、元に戻しますね。ああ、元に戻します。いや、飛ばしすぎだって。もう元に戻してよ。マンジュアルの攻撃にならないと戻せないですね。いやいや、もうやりすぎでしょ。いやいや、やりすぎだよ。飛ばしすぎだよ、歌舞伎。いや、その飛ばさなくていいんだって。その強くねえんだろ。やっとっすね。ここまで来ないと戻せないっていう。はい。うん、あ、レベル上げする分には、あれですね、オートに行くとめちゃくちゃ早いですね。特に高鉄橋なんてもうめちゃくちゃ早く終わるんで、ほぼ一瞬で終わりますね。万事丸の攻撃が来ると選ばないといけないんですけど、もうそれ以外にかして一瞬で終わります。この宝探しとかした方がいいっすね。目標としたらこの辺で装備をゲットして、ちょっと強くなっていくっていうのもちょっと理想ですね。階段いきなり二つあんな。いやー、いいっすね。命中問題がだいぶ良くなってるね。いやー、だから一定数レベル上げないとダメですね、このゲームはやっぱり。命中問題で。リュークフェベンとか本当にしんどかったもんな。もうここまで一定は大丈夫ですね。あ、でも当たんねえっすね。いや、もう当たんねえ。若干良くなったっていう程度かもしれないですね。あれ？これ最初の回ですね。下の方とか何もないんですかね。よー、オッケー。ああ、あったよ。ほら、あった。違うタイプで、ね。いやー、倒せねえのか。うっとうしいね。反撃をいっぱい一回打って。よいしょ、ちょっと。チキショ
へい、へい。いや、でもこんだけ当たればね、ストレスないわ。いや、ほんとにひどかったもんな。と言うと、あそこでレベル上げようかなって考えても、めちゃくちゃしんどいんで。方程式を取ってからですよね。よし。なんか昔も方程式でずっとレベル上げしてたような記憶ありますもん。楽だ。予想じゃの、中といっぱい洞窟あるとこも、あそこに結構いい装備とかありそうな感じするんだけど、ああいうとこは。赤宝とかもあるんじゃねえか。赤宝、今日ちょっと時間あったらやろっかなっていう気もある。この時はタイトルに追加して、したいですね。赤宝の研究。やるとしたら、近江のとこから順番ちょっとやってる感じです。もしかしたら、最強に近い武器とかが置いてあんのかもしれないです。ただ、この辺のやつはかなり楽。ただ問題100体とは分からない。ここです。一番はここです。この窓システム。TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。あーで、そっか、さっき言ったっけな、防具に関してはマンジマルと、絹のやつを買いました。マンジマルのやつは27万ですね。27万。で、絹に関しては、34万です。この二つを頑張って金貯めて、買ったっていう感じですね。まあ、だからその分レベルが上がったっていうのもあるんですけどね。で、なんでこの辺にしたかっていうと、まあ、絹に関しては50、60ぐらい上がるんで、まあ、まずあれが欲しかったっていうのがありますね。まあ、リュウペペ一発に殺されたぐらいのレベルだったんで。っていうのと、まあ、マンジマルに関しては、いくつ15とかそれぐらい上がるんですよね。で、歌舞伎も装備できるんで、まあ、最悪マンジマルの装備とかが、まあ、取れた場合に歌舞伎に装備させるっていうのができます。っていう感じでそうしました。で、まあ、そこでもういっぱいいっぱいですね。お腹いっぱいですか。眠くなっちゃったんで寝ちゃいました。いやー、しんどいっす。いやー、金に関してはマジでしんどいっすね。50万とか絶対たまんねえよ。20万ぐらい預けてあったんで、まあ、それがなんか、引いたっていう感じですね。だから、実際のとこ30万ぐらいしかたまってないですね。今はもう、見事にお金がない状態。いやー、もう迷路っすね、ここも。しんどいんですけど。よし、いいね、300。よーし。鬼の金棒、来たね。これは極楽っすよ。上がるやつだったらいいな。いやー、30だ。弱。いやー、ダメっすね。弱いわ。いや、なんで今更だね。これ、あれか、近江にもあったやつですかね。鬼のとこっすもんね。あー、お返ししますね。思い出した。ヤグイ城でしたっけ？思い出した。今そこに向かって書いてます。
で、まあ確かにこの空を見てたんですけど、まあ白っぽいとこありましたけど、やっぱり同系じゃねえといけないような感じになってますね。100巻まで行きたいっすね。行けるかな。寄り道もあるんでね。よいしょ。かんじゃねえよ。よし。いや、あいつ経験しょっぱいな。いや、もうどこ行ったか全然わかんないんですけど。うん。うわ。100だ。100ついに来ましたね。100だと満点に入るからいいっすね。まあでもそれぐらい溜まんないと無理っすね、現時点で。ちょっと高すぎて。トゥントゥルン。トゥントゥルン。ほい、オッケー。いで、あの、中との洞窟の6体出てくる500のヒットポイントのやつは、まあ逃げるかもしれないですね。実際なんかスルーできればなんとかなるかもしれないんで、まあそれ以外の敵は止まず戦ってないんであれですけど、なんとも言えないとこではありますけど。だるいな、6体マジでだるい。強いっすね。一発で倒していいんじゃん。250とかすんの。待ってるだけでそんな変わんねえか。トゥントゥン、トゥントゥン。いや、この BGM 夢に出てきてもいいかなっていうぐらいです。トゥントゥン、トゥントゥン、トゥントゥン。
いやー、しかし道が全然わかんないんですけど、いやー、いつ次の洞窟に行けんだよっていう。いやー、しんどい人たち。よし。いや、やっぱり必中もか何らかしらじゃないと倒せないですね。目指した方がいいと思うんですね、下じゃなくて。絶対そっち外れるとね。あれ出れた、あ、ちょっと待って、出れたわ。これ、一番最初の。あ、来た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 わ。あ、オッケー。しかも即白ですね。オッケー、じゃあ寄ってきました。あ、じゃあ、あれか、ヒバブラ暗黒蘭の方かもしれないですね。なるほど、行けんだ。行きましょう。いや、ちょっと1400のやついるんですけど。いや、ちょっとあれ逃げたいっすね。いや、あれ逃げてえな。やばいっしょ、あれは。いや、なんでお前だけ残んだよ。ああ、260当たるのか。倒せなくはないですね。いや、空にいたやつが普通に出てきてるわ。600当たってる。モフさんとおじやんです。さあ、着きました。薬以上モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、 Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。100名は変換出しなければラッキーですね。あー、つるダンジョンだ、ダンジョンだ。まあね、城って言ってるぐらいですね。いやー、最後に3つあるってのもしんどいっすね。暗黒蘭行くところも多分あれなんですよね。洞窟がひたすらあるっていう感じなんで。いや、最後の最後までしんどいっすね。よいしょ。で、まあ、ラストダンジョンもあるだろうしね。暗黒蘭切った後に。暗黒蘭切った後に、ヒバ村の方行くっていう感じもあるし、あそこの方はあっちで、なんだろう、洞窟みたいなのあるかもしれない。さっきの洞窟は迷子すぎるんで、いい装備あるかってのちょっと調べるかもしれないですね。うん。ありそうだったらちょっともう一回探索してっていう流れになるかも。おっと、捕まってますね、鬼たち。ってことは、別のやつと戦う可能性があるのか。根の椅子かな。絹様。お母様生きておられますぞ。根の一族に連れられて上の階に行かれたようですよ。うん。いやー、でもあれとね、リングが言ってた化けてるっていうちょっとくだりがすげー気になるんだよな。うん、その辺がちょっと今気になってるんで、今のところね、あや姫が本物かどうかちょっと信用できてない状態ではあります。ああ、俺は夢を見ているのか、亡くなったはずの綾姫様に続いて、絹様までもあると。絹は本物ですよ。とにかく一刻も早く綾姫様を根の一族の手から取り戻してください。お願いでございます。OK。あそこにいるのは絹様。覚えていらっしゃいますか？私は裏、あ、裏だ！はいはい。これ言ってましたね。私は裏です。あなたの父への家来だった裏でございます。絹様、母上の綾姫様は生きておられますよ。根の一族、綾姫様を連れ、今しがたこの城に乗り込んできたのです。私たちは綾姫様をお救いしようとしたのですが、この有様です。綾姫様はこの上の階におられます。どうか一刻も早く綾姫様をお救いくだされ。うん、あ、とりあえず根の一族に関しては倒すでいい。なんか御前っていう感じでした。
忘れちゃいましたプーンじゃねえよプルーン。この仲間呼びたいと。上のやつらから先に話したほうがいいかな。赤くに関して後回しでもいいような気がするんだけど、敵いなくなるタイプですよ。いやー、そっち狙わなくていいな。うん。アイヒメ様、アイヒメ様、根の一族に囚われていたと。キヌ様、そして火の勇者の皆様、アイヒメ様、上の階に連れ去られました。我らにか、高まず一刻前かどうか、アイヒメ様を救い出す。まあ、キヌは予知できるんで、もしかしたら、状況わかるかもしれないですね。クソ、アイヒメ様、人質にとんだ戦うには手足ができる。火の勇者様、お願いです。俺たちのことは後回しいいか、アイヒメ様を無事に救い出してくれ。もうセリフが出ないんで、どう思ってるかちょっとわかんないですね、現時点では。こういうところセリフを隠すんですよね、広いそう。うん。あそこ宝なんで。これ解放したら取れるってことかな？我々は大海の大江さんの家と生き残り、この機微に逃れ、やっとここに暮らしにも慣れてきたという。なぜ根は我々を襲うのだ。なぜ綾姫様は、奴らの人質なのだ。とにかく綾姫様を追ってくだされ。根の一族が突然この薬衣場に、侵入してきたので、それも綾姫様を盾にして、これでは我々も抵抗ができる。根の一族の歪も、もう牢に閉じ込められてしまった。みたい。うわー、博士がいるわ。博士いますね。これ戦闘になるだろうな。いや、これ戦闘になるでしょう。今のヒットポイントいくつあるんでしょうね。あー、288か。まあ、結構増えてきましたね。うん。レベル上がると確実に増えるな。これがあれか、餌って言ってたやつですかね。まあ、あや姫を餌にして、キヌを呼び寄せるって話か。少しは驚いてもらえたかな。もしもの時に使えると思うてな、このディーロンが飼っておったのじゃ。餌。これ以上我が根の一族の邪魔立てをするとどうなるか。お利口なお前なら、わかるな。この世でたった一人の母親とジパングを天秤にかけるもお前の自由じゃ。自由、お前たち火の一族の好きな言葉じゃろ。自由、いい言葉じゃ。これ金どうなんの？ちょっと待って、どうなんだこれ。うん、とりあえずいなくなったから敵は出なくなったってこと。おけがございませんか？もう一歩のところで逃げられて誠に残念です。しかし大丈夫です。気球の行き先は我らにお任せください。二族の、足を持ってすれば気球の追跡など動作もないことです。明日の朝には愛姫様の居場所もわかりましょう。
今日はこの城にお泊まりになり、明日の戦いに備えてお体をお休みくださいませ。ではおやすみなさいませ。おお、いや、絹いね。いや、これ離脱するんですかね、絹は。申し訳ありません、万事様。絹様が、絹様が。地球の行方を聞いたったん飛び出していく。うわぁ、ちょっとね、三人は無理だって。いやいやいや、追跡したもの報告によると、愛姫様を乗せた気球は、長門の、綾鬼城へ向かった様子です。絹様はきっとそこへ行かれたに違いありません。綾鬼城は、長門の海員の城です。城の入り口の横の壁を調べください。横の壁ね。はいはい。扉が開く仕掛けがあるはずです。万事様、愛姫様、そして金様、よろしくお願いします。マジかよ。きついな。いや、ちょっとじゃあ、あれかな。巻物を歌舞伎かなんかに持たせた方がいいかもしれないですね。それはちょっとやらないときついっすね。多分全部もう、預け屋に預けてある状態でいいのかな？息吹が極楽に持ってますね。これだけあるだけの、ちょっとありがたい感じはしますけど。ああ、ちょっと極楽に使わせるのは無理なんで、そうですね。まあ一時的にこうしとくか。活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitter や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。あ、下がるわ。これは売っちゃって良さそうですね。これ下に行けないの。これ下行けないの。いやー、絹いないだけも。かなりきついっすよ。そもそも敵が強いんで、この辺。まあ、昨日、戻ってくるまで、とっとと進んだ方がいいってことですかね。風の方がいいわけ。ああ、まんじゅうさん、ケン様、お一人で、あや姫様を追いかけられて。まんじゅう様、ケン様のご性格からして、ケン様をお持ちに、なっていた巻物、マンジマルたちの、巻物袋の中、もしも見当たらなければ預かりで覗いてみてください。うん、でしょうね。ああ、これはありがとう、ありがたいですね。きっとあるはずですね。こういうのは、歌舞伎とは違うってことですね。気球乗ったもの方向では、ナオトの国、西に着地したとのこと。おそらく今度は、カイン様の城、愛姫様、あやおに、城、あ、じゃあ、綾鬼城を、襲うつもりでしょう。追っていた金さんは心配です。綾鬼城に入るためには、城に通る、城橋道の扉開けねばなりません。扉の横の、分用をお調べください。白銀城は氷の城。近づこうにも滑るばかりで入れぬと聞く。そんな城に愛姫様が連れ込まれてはもうどうしようもない。まして、上司は百貫もあるという手であると聞く。いやー、これすぐ戻ってきてくれるとありがたいですね。金の感じ。いやー、マジかな。これ三人でやるってなるとマジきついんですけど。その強さなのかもしれないですけどね。百貫もあるな。あー、これ絹用なんだ。これあれか。下がるんでいらないっすね。強いの買ったんで。てかもうここで取れんのかよっていう話ですけどね。あんな高えの買ったのに。アイフェンスナートのアイフェン鬼城に通る、白橋道の、連れ込まれた様子。きっと金様の白橋道に。いや、広い。いやー、ここなんで迷路みたいな作りしとっかね。入り口か。おそらくアイヒメ様をいずれと、秋国の白銀で移されぬような一文字として使われる。その前何としてもアイヒメ様を取り戻せんが、ああ、ヒノイさん、今、お力を頼るばかりです。あれ？ああ、そこが出口か。
福丸万事丸さん、ちょっと目を離した隙に、キヌ様を一人行ってしまわれた。このままでは愛媛様ばかりが、キヌ様までが根の一足の手に落ちてしまう。どうすればいい？秋の白銀城にお二人が捕まれば、あの城の攻略はこんなを極める。どうか愛媛様と、いや、もうフラグビンビンですね。そういう流れになる、フラグ。主典様ともに愛媛様を苦の亡くなったと聞いたが、愛媛様はご存命であられたか。しかし、根の一足が隠していたと、喜ぶべきか悲しむべきか、かわいそうな愛媛様。いやー、きついっすね。ちょっと3人しかいないんで、もう一気に進みましょうか。いや、若田からやって、寄ってる場合じゃなくなっちゃいましたね。いや、もう全然これは想定してなかったんで。じゃあ、長と。場所的にはこっちの方が近い。あ、ここ預けはなかったっけな。あ、あるわ、ある。またあれっすね、レベル調整してくれればありがたいですね、復活したときに。最終的に復活すると思うんですよね。復活するっていうか戻ってくると思うんですよ。じゃあ今回は1番にセーブします。はい、いやー、夜によって装備を買った機能がいなくなるんでしんどいっすね。あれか、多くのあれとか売ってるか。効果はないか一応調べる。鬼の金棒、ないですね。鎧はないんで大丈夫です。売っちゃいましょう。あとこれか。これも売っちゃっていい。いやー、安いっすね。めちゃくちゃ安いな、これ。一応見とくか。一応見ときましょう。なんでこんな強いね、こんな安いんだろう。敵からの術攻撃回避率が上がる。一応残しとくか。でも微妙なんで。かといって、まあ、今強い防具持ってるんで、まずまず使わないとか。よし、ちょっと待って。いや、また預けねえと。いや、金盗むタイプがいたらアウトなんで、このゲーム。っすね。これも見たんですね。持ってった方が早いっす。持ってった方が早いです。いやー、ちょっと待って、そっか、あれか、負け物どうにか死ねとか。そうでしたね。ショーはちょっと受け取らねえと、忘れてた。でもやっぱ歌舞伎に火薬やらせるしかねえな。MP 的には。265もある。ええ、MP あるね、歌舞伎。いや、まあ、その、交流とかも MP 消費激しいっすからね。いやー、これめんどくさいっすね。戻ってきたら戻ってきたで、また整理しねえといけねえし。この辺しばらく預けときましょう。預けて、極楽に持たせるのもいいのか。
表なの、昭和と、日立。式神は万事丸いけるんだ。あ、でも、一つか。言うと三角か。あー、三角ダメなんだ。いやー、式神だと攻撃してくるから嫌なんですよね。どうしよっかな。青松は歌舞伎いけんのか。あと、尿か。うん、まあ、こんなもんでいいですかね、とりあえず。一時的に、まあ、これはもうそもそもいらないですね。昭和こうして、で、日立か。日立人形と交換。こんな感じでいっか。よし。あれ、まんじまる赤影役ですね。やってもらうしかないですね。うん、OK。頑張りましょう。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch、アーカイブや動画は YouTube、モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。いや、歌舞伎の忘れを聞こうしです。うまい、そこも、ここです、ここ。ここに洞窟あるの、ここから行けるはずです。さあ行きましょう。白橋洞ね。はい。行きましょう。これ横ってのはこれか。壁の紋章を調べた。肌触りの違う場所を見つけた、その部分を力を込めて押した。これで開くと。ちょっともうフラグが立ってないと、そもそも調べられないんでしょうね。いや、とっとと行っちゃいますか。いう時に宝の回収したいです。いやー、これは逃げます。これは逃げる。無理無理。無理だよ、1400の。いやー、全然逃げれねえ。いや、地獄っすね。いやー、これは地獄。いやー、死んだー。もう、すっげんなよ。何これ。いやいや、無理だよ、こいつら。つえ。いや、ちょっと待って、地獄っすね、これ。いやー、マジかよ。いや、あいつら出たら、あれで気にしましょうか。逃げ水で逃げましょう。無理だわ、あんなの。いやー、地獄っすね、ここ。地獄すぎるわ。いやー、チョンがいねえってな、地獄すぎだと思うんですよね。感覚が使えないですしね。いや、こんな無理になってんだろうが、大砲撃てねえのに。いや、地獄っすね、この。いや、1400とかバカすぎだろ。こいつらだったらまあいけるかなっていう感じ。いやー、仲間離脱しても敵の強さが全然変わんねえんだもん。それがこのゲームのしんどいとこっすよね。
昭和。カフケの MP が高いのは、こういうのを想定して作られてますよね。機能のやつっていうね。いや、こう苦戦した人多いんじゃないですかね。まさかの機能のやつ。おっと、なんか良さそうに出てきましたね。回転弾。初見ですね。100名のミラーね。技回復系とかだったらありがたいですね。体力回復はちょっとあんまいらないんで。でてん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 いやー、あの BGM 中毒性ありますよね。普通の戦闘の BGM もそうですけど、かなり中毒性があるんだよな、このゲームの BGM。ははは。ルーッてってルーッてルーッ中毒性がね、すごいっすよね。この BGM 忘れなそうっすもん、こう。ウィー。クラウドでしたね。いやー、なんで当たんねえのこの野郎。よし、オッケー。いやー、レベル上げしといてよかったマジで。いや、このレベル上げしてないと無理だよ。なんかどっかのサイトでね、推奨ダンスがね、40いくつとか書いてあったけど、いや、絶対無理だって。このゲーム60まで上がんねえって絶対無理だっていうイメージあるもん。一体ならどうしてもいっか。はい。これ600ハートありますか。はい。はい。あくまで俺の配信はあれっすよね。普通の人がいけるレベルでちょっとやってますから。無理っすね、40なんて。そこ要求者っすね。いやー、もうすげえ宝箱ありますね。あ、いらねえ。いらねえ。使ってみたい感はありますけど。青松はそっか。じゃあ、久松いっか。これ何でしたっけ？もう効果固定っぽいっすね。血に関してはもう確実に3食らいますね、毎回。
広いなぁ。いや、広いですね。その上が突きついた感じですかね。いやいやいや、これは逃げよう。いや、逃げるのきついっすよね、これ。いや、もう逃げミス必須だ。この海になってんの？あーっと、なんかありましたね。あれが、綾城ですかね。綾鬼城。あ、いますね、いますね。いますね。ちょっと振り向いた。いやいやいや、スルーかよ。ちょっと振り向いた。クイッ、クイッ、クイッ、絶対バレてるでしょ、こんな距離じゃ。いや、もう、博士もこっち向いたい一瞬。乗りましょう。え、乗るの？いやー、置いてかれた。ちょっと置いてかれたよ。あれ？これどうすりゃいいんだ？奥に行くのかな？だから、いらねえ。おっと、なんか来たね。来たね。これは歌舞伎かな？違うんだ。うわぁ、絹だ。いやぁ、絹か。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。いやぁ、ちょこちょこ絹の装備出てきますね。やっぱ絹がメインなんでしたね、この辺は。離脱してますけどね。さあ、着きました。ってことは、あいつは、あれかな。白銀城に行ったってことですかね。あ、ほら、綾木城ってことね。はいはい。万人馬さんいらっしゃいますね。綾木城よくおいでになりました。薬医城から、連絡を受けております。綾姫様と金様、すでに白銀城に連れ込まれたと情報がございます。とにかく城の中へどうぞ。いや、すげえ、だからな。出た、また鬼の金棒で。いらねえ。何本あんだよ。来た来た、荒髪の兜。おっと、良さそうなの出ましたね。ああ、これ極楽だ。来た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 。これ上がるんじゃねえか。どうでしょうね。荒髪、でもまあなんか前出てたような気もするけど。ああ、上がる。来た。よっしゃ、久々に更新したわ。オッケー。銃だもんな、もう。血も出役はいらねえ。もうご覧になったと思いますが、最後の暗黒乱は底なしと恐れられ、危うし、秋吉堂に、咲いております。あの洞窟いっぱいあるとこですよね。おそらく秋吉堂の中には根の逸が必死の構えで待ち受けているでしょう。戦いは避けられることです。ああ、ワンサが出てくるってことですかね。ですから、なおのこと、キヌ様のお力が必要なので、どうか、綾姫様とキヌ様をマックの手から取り戻してください。まずは取り戻せと。はい。出た、麦客。三角か。ああ、その三角取っとくか。絹がいねえから。うん、これは使えそうっすね。捨てるのがねえな。捨てるのがねえな。一個使うか。無線で使えますね。いやー、百貫丸はね、取っときましょうか。どこまで引きずられるかわかんないんでね、金に関して。今の上が、我が大江さんを襲ったの間違いなくねえの一族。その中に白銀城の上司百貫丸もいた。あの者は凶暴を絵に描いたような男。しかし、今の皆様のお力などおそらくやつを倒せるでしょう。ただ気がかりは、根が、我が大江さんを襲ったとき、その百貫丸の上に女の将軍が控えていたとのことを来たけど、百貫丸の上にさらにいるんだ。それがあれか、なんとか御前ですかね。確か奴らその女が御前でいた。その女のは、俺だ、吹雪御前。いや、まあ、綾姫が変身、あれですね、化けてんだと思うんだよな。白銀城の周囲は、降臨とされ、城内に入る術はございます。ただ方法では根の一足は、
白銀城の南の海上より一緒に入ってくるらしいんです、調査。ああ、だから亀に乗って、そこに行くっていう流れなんですかね。海の上は行動できないですからね、現状。だね。これは、足ですね。あ、60、ちょっと待って。あ、ちょっと待って、万事丸いけんのか。あ、万事丸だ。あ、じゃあ、これはこうですね。あ、いいですね。10、9上がりますね。うん、素晴らしい。いや、やっぱね、装備の調整できるんですね。いや、そりゃそうだよな。絶対高くて買えねえもんな、そもそも。仲間とも話していたのが、あの夜、俺たちの故郷、大江さんを攻めやがったの、根の一族で。それも、秋の国に出現した根の城の連中さ、なんで今まで気づかなかったか不思議だよ。百貫丸ってやつが、切り込み対象で、全体の指揮は別のやつだった。そう、吹雪御前って呼んだんだよ。いやー、二体ボスいんのかや、なかなかしんどいっすね。火の勇者の万事丸様とお見受けします。わしめと、この、あやき城を扱う、カインともす、来たね、カイン。竜さん。ヤジー城の裏より事情を聞きました。渡したい品がござるのですが、毒袋はいっぱいのようですね。すいません。いや、いっぱいなるって、もうまずいらないですけどね。これ、いいかな。どんどん空きがなくなっちゃうね。無理しがいらねえな。無理しちゃってます。鍵、ああ、これだ、これだ、倉敷だ。日々の倉敷村の蔵の一つがこの鍵で開かず、何かお役に立つものがあれば幸いでございます。来たね、アゾの鍵。倉敷村の、鬼族の、蔵の中身は千年前根の地作り、我が先祖が盗み出したものが入っているそうです。これ行って亀に行くっていう流れですかね。そういえば倉敷には我ら貴族以外に、人魚族も宝物を預けている。そうですね。吉備国の西に、火馬人と、もらった、聖剣の一本を作ったと言われ、神殿があると言われ、あ、聖剣あるんだ、そこに。七本目の暗黒乱を切り、世の中平和になったら何かの檻に足を運ばれているそうです。聖剣以外にも何かあるんですか？聖剣はだって、百貫丸を持ってる。別の剣をもしかしたら作ってくれるかもしれないですね。太陽見ようみたいな。バズキャーに来てるな。まず秋に行くんですけど。ちなみに城は、飛べないっすよね。うん。いやー、城は飛べないんで、もう戻れないっすね。戻るためにはまたダンジョンを通らないといけない。あ、二つ空きあるのか。これ何でしたっけ？効果忘れちゃいました。道具。あ、奥義地桜か。これいらねえんだ。うん、今んとこいらないんで。こう、めっちゃおっかな。邪魔だよな。安っ。もういらねえ。に関しては敵の出現者、ああ、そうか。これ使おうといいかい思ったんですけど、使うの忘れてましたね、レベル上げで。まあ、いっか。これやりましょうか。これやってからじゃないダメだな。いざ京都。
てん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 。いや、すごいっすね。ちょっと、9万8000か。いや、すごいな、これ。こっちは安いんだ。いやー、まいったな。なるほどね。まさかこれの9万とかいくとは思わなかった。あー、ちょっと、ね、相場が900になってるってことか。あー、ほんとだ。すごい、高いしも。もしかしたら一番最後までいったら、あっちも高くなったかもしれないです。まいった。いやいや。とりあえずちょっとトイレ行ってきます。なるほど。YouTube、モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。感じですね。いらねえ。鬼の皮もいらねえ。装備いらねえ。これは残しておきましょう。で、金を預けて、ルプラ式。ご飯食べたし、ゆっくりしな。まあ、目
ッサンを溺愛してるんで、リュークペペ並みに溺愛してますんで。あ、ちょっと倉敷は違うな。キビでした。キビでした。あれちょっとね。いや、ちょっといろいろダメっす。いろいろダメっす。キビです。倉敷。どっちでしたっけ？こっちが、人魚さん？鶴姫さん。うん。じゃあ、アズの鍵。はい。アズの鍵は来られてしまった。で、アゾクラの中にどんな宝があったんですか？いやね、私も子供の頃から目をつけてたんですよ。取らせに。全部俺の。三つ。あ、笛が早速ありました。オッケー、青葉の笛。主典の鎧。ああ、鎧なんだ。かっきりいいのかな。巻物。巻物まであったよ。アメリュー。ああ、氷だ。来た来た来た。来ましたね。いやー、これしかないんですけどね。いやー、来たね、ここに来て強いのが。これを上回るやつっすね。あと、主典の鎧か。主典の鎧。あ、極楽か。なるほど。明けだからか。あ、あるね。オッケー。じゃあ、装備を打って。で、笛は普通に、笛は普通に吹けばいいのかな。亀の類だと思うんですよね。あずきはねえ。まあ、いっか。まずは普通に吹いてみます。じゃあ効果ねえだろうな。うん、でしょ。ちょっとしたら、そこの神社のとこっすよね。神社、あ、薬以上いけるんですね。なるほど。こんなとこにあったか。神社どっから行けばいいんだ、これ。忘れちゃいましたね。倉敷じゃねえな。福山村。え、ちょっと分かんない。ちょっと色々行ってみましょう。いや、ここじゃねえ、ここじゃねえ。福山。ここじゃねえ。いやいや、どこだよ、この野郎。岡山かな。違う、違います、違います。あれ、近くに村があった気がするんだけどな。あー、ここじゃねえわ。それ、ここじゃねえよ。すいません。あきら。いやいや、行くとこがいっぱいありすぎてね、大変、覚えるの大変ですよね。尾道で、尾道岩国。この辺ですかね。いや、尾道だな、尾道だ。あ、こす。いっぱい止まって、
ここで使うとかですかね。ここで使うか中で使うかはどっちか。まずこれ使ってみましょうか。笛を吹いた。来たけこれが亀なんですかね。ああ、亀だ。来たけ便器ですね。便器。でかい、でかいっすね。まずは、礼を言わねばの。わしの名は、弁慶。千年前、お主ら火の者たちに力を貸して根と叩こうた。そして、黄泉に石に変えられた。すげえ上から目線のカメラ目線ですね。さすがに、千年は長かった。極楽みたいなこと言ってんの。微塵も後悔はしとらん。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch、 アーカイブや動画は YouTube、 モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、 Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。だから何度でも力を貸したる。たとえまた石に変えられても、わしはこの瀬戸が好きじゃ。この弁慶に頼みたいことがあったら遠慮せんと背中に乗ってくれ、うん、この海ならどこでん連れてったる。うん、これで白銀城も行けるし、人魚のとこも行けますね。人魚のとこはね、与えついてますね。探したんで。じゃあ乗ってみましょう。エンカウントはまあするでしょうね。もう真下に行けば確か。通れねえな。どうやって通んで。いやいやいや、通れねえじゃねえかよ。遠回りしろってことですかね、これ。いや、強いね。強いな、こいつ。いや、強いね。ふぅ。金三年か。うまいね。いや、これすげえ遠回りさせられそうな。いやー、それはしんどいっす。構え。すね、貴様。ただずっと使ってるとやっぱ名前覚えてきますね、効果。使ってるやつに関してですけど。見られない名前ですけど、全部。じゃあここっすね。ああ、こう普通には行けねえんだ。で、そこに、洞窟があるんですね、下に。だからそこ経由で行けってことかな。いや、これよくねえか。なんだこいつ。お、炎はどうか。やっつええな、なんだこいつ、ふざけんなよ。よし、取った。いやー、こんなん戦ってる場合じゃないっすね、ほんとに。いや、このタイプしんどいんですけど。いや、当たんなすぎだろ。いや、一体あの強さ無理だな。
いやーこれダンジョンか。村上堂。いやー名曲ばっかすんごい。ボーカルも、シードも。うん、22,000。変換しないですね。あ、ついた。オッケー。来たね。旋回具。あなた様方が木の医者お待ちしておりますが、私たちは旋回具よくおいでになりました。この旋回具は、一前の人魚村と、古き因信して、現在の女王の鶴姫様も一前の出身と聞いております。極楽のと何かの話はありそう。そうだね。そっか、極楽のか、ここは。そうですね。なるほど。キリ国の北西にイロハ宮という神殿があると聞いております。イロハ宮には我が旋回具のようにかつて火の一族に協力し、聖剣を作った者たちがいたそうです。イロハ宮ね。白銀城を守る氷の結界も海側からの侵入には安全でございます。ご検討をお祈りいたします。南から行けっていう話でした。この旋回宮で千年前、火の勇者の一人、義経様が政権の一本を継ぎなったと伝えられています。ああ、義経か。残念ながら今では剣を鍛える設備は、月日の流れの中で崩壊し再建する手当てはないのです。キウイの南に倉敷という村があります。倉敷村はいくつもの蔵を貸すことで村から生計を立てています。その蔵の一つに私たちの女王鶴姫様は以前よりお持ちになった品物椅子から起こされた。あ、これでいけるようになるんですね。うん。使いがなければですね。そういえば千年前に極楽様が身につけていた装備はすべて千代という人魚が作ったそうです。おうおうおう。中でも、千代の太刀という剣は、火の一族以外のものが作った剣の中で最高のものだったと聞いています。うん。千代の太刀ね。どこにあるんでしょうね。吉備国の山、北の山中で無気味な地鳴りが続いていると聞いております。悪いことは起きねば良いのですが。地鳴り。うん。これはあれですね。暗黒乱切ってから行くことになるってこと。前回は洋室で、水の貴公子。かっこいいっすね。白銀城で百貫丸という男が守っているそうです。くれぐれもお気をつけください。獅子王、放水院、ベニマル。帽子ながあるんですね。闇の剣士、妙院カラス。かっこいいなぁ、カラス。アイテムあったよ。ねんだ。ひこいの、鬼ゆり、紅光院、松虫。かっこいい。なにわの日の玉子像、トリードサブロ。これは普通だな。サブロ子供ですからね。ヒバの女王、いろはぐ、静か。火の巨人、大霊院、女彦。あれ？ちょっとないじゃん。何ここ。あれ？ちょっと壊れてるよ。ん？あれ？ちょっと待って。あれ？鶴姫はどこにいるんだ？ちょっと待って。え？使うアイテムはないっすよね。ん？なんだ？あれ？なんだこれ？わけわかんねえ。今来るべきとこじゃないんですかね。あ、これか鶴か。わらは鶴と申すのしじゃ。歓迎しますぞ。極楽たるよ、久しぶりじゃの。一前より今に至る恩師の活躍から聞いておるぞ。どうやら心を入れ替えたようじゃの。今の恩師なら、千代の形見の治療を返しても良いじゃろ。さあ、この鍵を受け取るがいい。ああ、倉敷にあるんだ。吉備の倉敷村の蔵を今こそ開けるが良い。来たね。じゃあ、極楽やっぱさせましょうか。鶴姫の鍵を手に入れた。極楽よ、千代の太刀に恥じぬよう、存分にあの怪力を発揮するがいい。さあ、もう行け。恩師の活躍を皆が待っている。うん。OK。
けー。じゃあ極楽の装備があるんだ。少なくとも武器はあるってことですね。防具とかもあってくれたらありがたいですけど。これ洞窟系じゃねえ、ダメってことは。これあるってことにダメなパターンか。まあ、エンカントしないっすもんね、そもそも。一応使うか。おっと、ちょ、インパがねえよ。ちょ、インパもらっといた方がいいっすね。あ、インパなかったわ。なるほど。まあでもこれ次はもうあれですね。もう、白銀城ですね。いやー、三人で攻略すんだ。だからあれか。倉敷に、あれですよね。極楽の装備が置いてあるってことですね。頑張って極楽はですね、キルの代わりになれってことですね。君。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch。アーカイブや動画は YouTube。モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。いや、よかったですね。極楽の装備一切買ってなかったんで、このタイミング更新できるのありがてえよ。よし。なんか、4つ、来たね。おっしゃー、来た。来たよ。来たよ。いや、ちょっと倍じゃねえけど。うわー、つえー。来た。まさかの倍だ。あー、これでマンジマラとかに追いつくっていう流れなんだ。あー、でもそれでもやっぱ強いですね。こういう400超えるんで。いやー、負けますね、こっから。やっぱ全部装備の可能性あるな。ああ、やっぱそうだ。来た、経験値。来たね。4つだよ。来た。全部いい極楽変わるってことだ、このタイミングで。来ましたね。じゃあ、こうして。1個空きがないですね。1個空きねえんだ。作んねえんだけど。63。いや、いいっすね。いや、ちょっとめちゃくちゃ強くなって。さっきまで極楽の装備が宝の中に入ってたんですけど。もう更新かよ。はい。まあちょっとね、極楽の弱さはちょっとね、目立ってましたからね。このタイミングで強くなるのはありがたいですね。はい。はい。この辺取ったばっかなに。もう手放してますから。やべえ、どっかわかんない。こうっすよね。うん。オッケー。いやー、まさかの千代さん、ありがとうね。これ全部千代さんになったね。千代さんって言ってたもんね、これ。ジパング A はあなた方、ひねりしゃの総計にかかっています。私たちも応援しておりますよ。で、預けたいですね。秋に飛べば広島に行けるんで、そこで預けます。秋。秋の国。金も溜まってきましたね。いや、50万超えたもしかして。50万超えとるやん。いや、一番強い装備変えるぞ。いやまあ一旦これチャレンジしてみましょうか。武器はちょっと心配ですけどね。変えてないんで。うん。まあちょっとこう、見てみると、
武器は良さそうだ。チロシアね、ここで買ったんですよ。この辺もちょっと欲しいんだよな、アブト。これは絹で、61。いらないっすね。いらねえよ。61はいらないっすね。上がんねえじゃん。これなんだよ。ぼったくりじゃねえけ。一旦これで行きましょうか。ダメそうだったらちょっといろいろタブツ買ったりしましょうか。3人で行ける難易度になってると思うんですよね。期待しちゃダメですけどね。この辺の敵は強いですからね。もっと金の済んだ今。いや、そのタイプか、まさか。いや、そのタイプはやめてほしいな。しかも全然当たんないんですけど。よし。ひどいっすな、当たんねえの。マジかよ、こいつ。いやー、ちょっと、即死だわ。いやー、ちょっと、これ無理だよ、これ。こいつ無理だわ。いやー、このゲーム、ほんと難易度高えよ。いやー、よかったら MP なくてもいいか。いやあ、ちょっとね、もう、死んでるうちに出てくんじゃねえよ。いやあ、しんどい。しんどい。いやしんどすぎる。今日は普通に引きさんの、かなり運ゲーですよ、ね。白銀城、最後の暗黒乱の剣があります。万事丸くん、君の心はこの白銀城の氷よりも冷たいのかね。白銀城へ乗り込んでくるとは、絹も綾も我が手の内にあることをまさか忘れたわけではないだろうね。それとも仲間を見殺しにするかね。まあせいぜいこの城の城主百貫丸を怒らせぬようにすることだ。彼は短気で残念ながらどうしようもないほどの女好き。いやそれはひどいな。美人じゃからな。責任は持てぬぞ。デブで女好きで。いや、ひどいね。ちょっと待って、早く止めないとすね。最短距離行きたい。下かよ。いやーこれ出口だろうね。これは出口だよ。
あこいつか、ちょっとこいついんのか、いやこいついんの無理だな。いやマジかよ、これ使ってみるか、これ無理ですよ。あーでも90当たるわ。いやこいつマジで強いんですけど。よし、よし、ふう、モフさんとおじやんです。現在の2歳ってことはおそらく第二形態ないかもしれないですね。3人よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。逃げるのしんどいなぁ、ここに来てレベルが全然足りてないってことなんですけど、15段ですからね。足りててほしいですけど、これ一番最初っすよ。あれ？ちょ、そこに階段あるね。ということは、上切れて下に降りろってことか。あ、クロコなんて覚えてんな。排水。試して試して、若草も使っていきましょう。クラークに関していく。あーそこに1個あるよ。いやー、いやー、うわー、よかった。あー、ちょっと、毒じゃねえか、これ。いやー、余計なことです、ちょっとね。まさか通れるとは思わなかった。いやー、ちょっと待って、もう、つるってすんじゃねえよ、このゲームの悪いとこはこういうとこっすよね。ダメじゃねえっていう。いやー通れねえのかよ、めんどくせえな。おそらく外れるとは階段でしょう、ね、こんなチケットになってくる。ああこっち行けんのでも階段、さらに階段。お、上に上がってます。さっきのところに絹が普通に見えてましたけど。上に行って下に降りるタイプですかね、もしかして。すげえ上がってるもんだ、さっきから。う
わあ、それすげえの出てきたな。いやー戦いたくねえ。いやー強いっすね。強いよ。ああ、間違えた。いやーよ、間違えた。奥義使いたかったよ。体力ばっか。あいつと。いやー強いねこれ。強いわこの野郎。不安定感がしんどいんですけど。あいつどこまで上に上がらせんで。いやー、落とし穴があるパターンで。落ちるんだったら真ん中のとこ落ちねえとダメなはずなんですけど。いや、逃げれねえ。いやー、強すぎだって。持たないっすね。また七軍の玉に頼るしかねえかもしれないですね、今回。絶対冷凍。あれ？生きた。うわあ、落とし穴だった。待って、これどこだ？どこだよ、これ。いやいや、これ絶対ここじゃねえと思うんだけどな。試してみますか。どっかの落とし穴当たりなんですよ。青松がちょっとないんだ。青松じゃなくて、持ってきてねえな。持ってきてねえっすね。いや、しょうがねえ。いいよ、どう。ああ、これじゃねえ。これ値じゃねえ。いや、いいね。ああ、それかその上が正解の可能性もある。上先行きましょう。行くしかないです。あれ、階段だな。いやー、わかんねえなー。ちょっと落ちてみますか、これ。ちょっとこれ一番最初はねえよな。来たことないっす。いやー、これ強いっすね。日立。
あれば倒せるのね。よし。ちょっとこう落としたよ。お前取ったやつですかね。いやー、ちょっと MP が欲しい。を買う気も持たねえんですけど。地下があります。いやーこいつは無理、こいつは無理だって。いやーもうなんて逃げれねえの。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch。アーカイブや動画は YouTube で。いいですよこの動画。モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録。高評価、いやーこれ値引いてほしいっすね。拡散などお願いします。あった来た、こいつが100機があるか、ゾウですね。はい、行きます。極楽は歌舞伎さん、あ、行きましょう。オッケー。もうあの二人しかいないってことはやっぱ雰囲気御前。邪魔な火の勇者か。たった三人でよく白銀城のこんな奥まで来られたものよ。わしの名は百貫丸だ。貴様らの探している綾姫と絹はこの扉の中にいる。これ以上わしら根に逆らうと二人の命はないものと思え。それでもわしと戦うのか。え？万事丸さんよ。いや、なんかディックペピより強そうに見えないんですけど。はい。孤爵なガキどもめ。一生氷の中に閉じ込めてやるわ。きたー、7300。いやーやばいっすね、7300かよ。しかも今回氷ができないんで、もう歌舞伎はひたすら戦うでいくしかないっすね。いやー地獄だ。いやここに来るまでも大変なのに、これ。いやーしかも全体範囲でも影使えねえじゃねえか。いやーこれきついっすね。倒せんのこれ。いやいや、これ倒せなくねえか。いやーこれ3人でやれってのがまずバカな話っすよね。いやー、もう一回当たって使うか。ああ、反対の時もありますね。で、いやー、これ取れねえだろうな。ああ、140で当たるわ。しんどいよ。よしよし、当たるじゃん。オッケーオッケー。絶対当たります。でもまあ効かねえから自分で。いやちょっと氷があんの、いやー地獄っすね。いやー地獄だわこいつ。ちょっと待って、氷は想定してねえっす。いやー、普通のボスの強さじゃねえけど。当たんねえ。よし。はい、来たー。いやー、これがあんのがきついっすね、とにかく。ふぅ。
いやー無理だ、影が全然役に立たない。いやちょっとしか回復しなかったね。ああ間違えた、あぶねえ。一つ、いやーもう地獄っすねこれ。なんかいいのないですかね、いいのが欲しいな。買うしかないです。これに頼るしかないです、ね、金運が上がった。いやーしんどいなー、すんげーじゃん、しかもいやー全然当たりを引けねえよ。あー三角、あーでも三角も消えちゃいますもんね、範囲で。いやーマジ地獄なんですけどこれ。なんかいいのねえかなー。よーし来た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 、よーし、あーいいの出た、おーいえいやーやっぱり七福の多分めちゃくちゃ役に立ちますね。氷は飛んでいた、氷タイプの氷を見る。うん、そうだな、これでもいくかな。ああ100しか飛んでんだ、地獄っすね。ディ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 、よし、いいね、結構通るわ、レベル上げたのに。ふいふい、しんどいっすね、まだ大丈夫か、ひたちで、うん、ああ間違えた、よっしゃ、ね、うん、よし、よしよし、いいよ。しんどい。いやー、アリアケンしましょうか、ポンポン。赤かげえ。で、毎回1体しか出ないんで。3体でどうする ?3 体。よし。よし。ちょっと待って、これはきついな。清涼感、清涼感がねえ。いやー、ちょっと待って、きついって。いやー、マジかよ。ちょっと待って、それは、いやー、それ無理だよ、その、こっち、治るまで待つしかねえじゃん、じゃあ。いやー、もう何やってんの?あー、治った、よかった。いやー、怖い、怖い、怖いよー。今回日立ね、
た MP なくなるぞ。いや、ちょっと MP 持たねえよ。まだ4000もあんのかよ、ヒットポイント。よし。よし。ほい。カメレオの技があったような気がするんだよな。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。いやー怖いよ。そっか、早く9時もね、あるよ。いやー、怖い。いやー、超使いたくねえんだよ。やべえ。うん。いやー、やばいっすね、これ。いや、使いたくねえな、使いたくねえっすね。にゃんにゃんにゃん。あ、見えない。見えないです。この今のタイミングが、まあ、ちょっといいっすね。めちゃくちゃ集中してるんだ。いやー、来た、来たね、来たね、ここで来たか。来た。いや、踏まない、踏まない、踏まないで、踏まない。いやー、どう締めでしたっけね。ダメか。やべえ、やべえ、やべえ。いやー、もうやることがねえんだよな。あー、治った。うん、助かった。マンジモルを、うん。いやー、回復しましょう。いやー、しんどい、しんどいよ。やべえ、死んだ。いや、負けた。いやー、負けました。もう。強いね。惜しいとこまで行ったんですけどね。いやー、装備揃えねえ、ダメだな、これ。これが火の勇者の力か。固まら痛いわ。中の二人のべっぴんさんは、俺が後でたっぷりと可愛がっといてやるぜ。いやー、強い。よかった。
ちょっと防具を優先で揃えましょうか。あとあんま意味ねえ気もするけどね。気休めにしかならないですけどね。結局武器あっても、あれですね。使うのはやっぱあれですね。アイテムなんで。いやー、そう考えたらやっぱ防具ですね。これだな。まずこれを買っときたいっすね。上がんないんですよ。5しか上がんねえんだよ。あとは、歌舞伎の防具か。歌舞伎の防具ですね。足に関してはなんか1しか上がんなかったんで、歌舞伎の防具があればとりあえず OK か。ああ、そうっすね。もうこれ1しか上がんねえもんね。なんで、これか。これですね。いやあ、ガッて使っちゃったね、結局。しょうがないっすね。無理だよね。で、七つの玉もう一個ぐらい持っていくか。もう本当にあれ頼りになっちゃいますね。行くまでがしんどいんで。いや、このレベルでもしんどいっていうのがまずおかしな話なんですけど。いやあ、残しておいてよかったな、これ。このうち壊れると思う。養老丸をがっつり買ってる感じですかね。養老丸買ってるね。いやー、地獄だ。レベルいくつまで上げればいいんでしょうね。まともに戦えるんでしょう。いや、まともに戦えねえんだもん、そもそも、このゲーム。ちょっとね、扇のやつ効果見ます。なんかいいのあったのかっていう。もしかしたら確かに極楽の動きを止めるやつあった気がするんだよな。同時目っすよね。まあ、そうですね。ただ、こっちがダメージ食らっちゃうのか。そうっすね。敵一体巻いた通常攻撃の2分の1ために敵はこう、あ、いいんだ。敵は行動不能で敵もダメージ当ててんだ。なるほど。あ、いいんですね。同時目が通ればいいんだよね。まあ、通らないんですけど。そしたら、まんじまると歌舞伎で攻められるっていうか。いやー、これしんどいですね。行くまでがまずしんどいんだよ。ここに亀が来てくれればいいんですけど。この道。
マンジマルの防御が5上がったところでも気休めですよね。モフさんとおじやんです。現在生配信は Twitch、 アーカイブや動画は YouTube、 モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、このやろ、までがしんどいっす。まで。本当に近くに存在してくれば。よし。いや、こいつは戦いたくねえよ。いや、これダメだったら、武器をどうにかした方がいいかもしれないですね。そしたら、この辺の道中の移動は楽になると思う。ええー、まあ、しんどいかなと思ったんですけど。いや、こいつも普通にしんどいんですけど。ポイント嫌がらせの範疇っすよね。ちょっと色使ってみましょうか、プロコ。姿を消す。エンピ持ってはたく買いたくないんですよね。排水、排水は敵一体に攻撃力プラスなんちゃの最終攻撃力でダメージを与える。敵のことで防御感減、やっていいな。能力半減かよ。全然楽になった感がないっすね、ボウガって。これ以上ボウガないんですけどね、今のところ。おかしな話だよな、そう考えると。あ、こっちだね。ただ、敵
が楽に逃げられるようになるまで、あれですね。レベル上げるのもありかもしれないです。こうレベルが足りてないってことです。こいつしんどいよ。絶対逃げれねえんだもん、こいつ。いやー、運に見放されてますね。いやー、運に見放されてんな、マジで。うっそー。しんどい。ラポリサイトに上がってんの、多分あれですよね。あの、スーパーシリロンロン版じゃないですよ。絶対適正レベル45のはずじゃん。はずがないですからね、こんなありえないっすもん。しんどい。勘弁してよ。あぶねえ、あぶねえ、ちょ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 、ひげひげ。やった。いやー、クソゲーだ、クソゲー。一番近くのところに上がってるっていう流れでした。いやー、金を盗んでくんじゃねえよ、クソ。いや、もう MP 持たねえよ、こいつのおかげで、クソ。いやー、もう、マジやめてほしいよ、こいつ。
ッシュしないのさ、シュッシュしないの。モフさんとおじやんから落ちればいいよ。現在生配信のここっすよね、まさに。アーカイブや動画は YouTube、モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。いや、逃げさせてよ。いや、もうほぼほぼ逃げれないですね。無理だ。ああ、間違えた。よし。しんど、しんど。いやー、もう、まで MP がないっていう、謎の、やっぱ、無理っすね。逃げれるぐらいの逃げれないと、MP がまず持たないっすもんね。ピークの弾前提になっちゃってるよ。いた。行きましょう。クシャクなガキどもめ、一生を氷の中に閉じ込めてやるわ。いやー、頑張りましょう。歌舞伎後へ帰ってやる。デキが同時め。いや、いや、もう、ここまでやり続けるしかないっす。いや、甲羅が過ぎなんだって。いや、もう完全なる運ゲーだもん。よし、来た。やっと来たよ。ふぅ。この状態が当たりやすいとこだったらいいっすね。ああ、そうでもねえな。そうでもねえっすね。いやー、これで氷が通りやすかったら最高なんだけど。本当に避けてましたもんね。まあでもこれメインでこれで行った方がやりやすいっすね。いいよ。うん。基本的には通らないですね。てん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 いやー、マジで確率低いな。低すぎだよ。低すぎ、もっさん低すぎ。
歌舞伎の攻撃はどこ行ったんだ。よし、あ、そうそう、使わないとまずいですね。やーべー、ちょ、連チャンはきつい。連チャンはきついよ。よしよし、ちょっと回復したわ。オッケー。ああ、壊れたわ。いい、壊れた。買えばいいっすよね。確か売ってた気がするんで。いやー、もう無理だよ。マジで通らねえ。おかしいっすよね、これ。いやー、ダメだ。時間の無駄っすね。時間の無駄だわ。またこの究極の選択を迫られている。もうさ、いいねからやめて。もうバカバカ。いやー、しんどい。ふぅ、そう。いやー、もうこれ当たりは引けないけど無理。いいじゃねえか。あー、積んだ。積みました。いやー、これに頼ってる時点でアウトなんですけど。ないね。いやー、きつい。いやこれ全く使えないですよ。もっさん
んとおじやんです。現在生配信は Twitch、 アーカイブや動画は YouTube、 モフさん動画は TikTok で活動してます。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、Twitch や TikTok のフォロー、拡散などお願いします。あ、落ちてきた。ブーン。ちょっとこういう欲しいしか当たんねえのが無理ゲーですよ。ビシッじゃねえよ。あ、いや、これが火の勇者の力か。固まらないわ。いや、金策しますわ。武器を買うぐらいになったらまたさらにレベルが上がると思うんで、まあそれで逃げられるぐらいの状態になってくれればいいかなっていう感じですね、ダンジョンが。というわけで、ちょっと仕切り直します。で、七福の玉は、また用意しとくかな。ってると思うんですよね。七福玉は値段いくらかな。あ、まあ、回転玉は技回復っぽいですね。ただ、これ売ってないんで、これに関しては。使うのちょっとかなり躊躇してるところではありますね。で、一応ラスボスとかそっちに残したい感じの。で、七福に関してはやっぱり売ってますね。4000で売ってるんで、まあこれは買ってきます。それは京都に売ってるんで。うん、オッケー。いや、しんどい。しんどいですね、このゲーム。まあ、頑張ってクリアしますよ。というわけで、はい。ありがとうございました。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。よろしければ YouTube チャンネル登録、高評価、拡散などをお願いします。また Twitch フォローもお願いします。